東京エクストリームウォーク2023秋大会イーストコースを3回に分けて歩いてみました。今回は第3弾ということで、前回終わりの地点だった柏の葉キャンパス駅からですね、新豊洲の方のゴールの方に、ゴールをイメージするために歩いています。いつものごとく朝早く千葉港を出て進んでいってるんですけれども、ですね、柏の葉キャンパス駅で降りて、前回の続きのコースに戻るような感じになります。で、柏の葉公園のところの道路は渡るところに信号がないんで、これちょっと右左横を見て進んでいくような形になります。柏の葉公園の方も結構広いんで、歩いていくときに迷うことはないんですけど、ここを歩くのは実際夜中だというところなので、どうなんですかね。吹きさらしで寒いとか、あるのかなと思いつつも、チェックポイントがあるんで、結構人がいるのかなと思っています。日中来てみると、池のほとりとか綺麗なので、ここで休憩しながら、再度出発というような感じになるのかなと思ってます。前回ちょっと自転車で来た時にここの石に引っ掛けてしまったんで、タイツの方を破けてしまいました。で、ちょっと破けてしまったんですけど、さすがに縫うだけだと伸びとか悪くなるかなと思って破けたまま履いています。もし破けてる人が歩いてるなと思ったら私ですので、ちょっとお声掛けいただければと思います。で、まっすぐ行って、今度はつくばエクスプレスの高架の脇をですね、歩いていくような感じになっています。で、高架の脇しばらく歩いていくんですけれども、途中で高架から離れて、大通りの方ですね、そのまま道なりに進んでいきます。で、ここは流山大高の森なので、近くにスパ施設とかあるので休憩したいなとは思いつつも、今回は練習ということなので歩いて進んでいきます。そうですね、右左側の方にちょっとスパ施設が見えるんですけど、ここのところでもう3キロぐらい歩いてるんで、普通だったらちょっと休憩ってことで寄っちゃいたいところなんですけれども、さすがにゴールに向かってまだ出だしなので我慢して歩いてきます。今回は朝早いって言ってももう7時47分なんで、7時47分なので、結構走ってたりとかする人がいるので、寂しい感じはしなかったんですけど、果たして夜中はどうなんでしょうというところはちょっと楽しみにするところですね。で、途中GPS の地図だと右とか左とか若干違うんですけれども、工事中で歩けない歩道とかあるので、ここは臨機応変に歩きやすいところをですね、危なくないところを歩いていった方がいいかなと思います。で、神社が目の前にあるんですけれども、そこを左に曲がって進んでいくような感じになります。で、ここから先に進んでいくとですね、そろそろ江戸川の近くに差し掛かろうとする感じですね。で、ここは今橋の工事をしてるみたくて、結構綺麗な橋桁ですね。そこがありますね。ただ地図にはないって言ったらいいんですかね。まだ完成してないんで、この橋の道路の名前とかあんまりないですね。ただ金額表が書いてあったので、いずれ有料になるのかなと思います。で、江戸川の方ですね、歩いて、
小鳥っていうほどでもないんですけど、ちょっと川からちょっと離れたところを歩いていって、流山市役所ですね、その近くの方に向かっていきます。で、左側に流山線の方の駅がちらっと見えるところを通り過ぎて、曲がっていきますって感じですね。奥の方にちょっと武蔵野線の線路が見えたかなってところを若干曲がるような感じになります。で、流山橋を通って、ここが江戸川を渡る橋なんですけれども、ここを渡るとですね、いよいよ東京かと思ったんですが、ここは東京ではなくてですね、三郷なんですよね。で、三郷なので実は埼玉県ですと。なんでしばらく東京に向かう前に埼玉県をしばらく歩くような感じになります。こっちは武蔵野線の高架の下をくぐって、川のほとりに行って、川のほとりを歩いていきます。川のほとりを歩いていくのはいいんですけれども、結構橋があるんで反対側に渡りたいなと思っちゃうんですが、ここはですね、やっぱり GPS っていうか案内のと地図通りに歩いた方がいいですね。なぜかというと、そのまま歩いていくと先が行き止まりだったりとかして、結局戻る羽目になるので、ここは何個目の橋かっていうのをちょっと確認しながら渡って、GPS 地図通りに歩いていった方がいいですね。で、この川べりなんですけれども、川にちょっと出っ張った形で歩道が設置されているんで、車とちょっと分かれてると、車道と分かれてるので結構歩きやすいですね。ここでまたつくばエクスプレスの高架ですねの下を通るような感じになります。今度はちょっと内陸ですね。川っぺりを離れて内陸に行くような感じになります。ここら辺は結構あれですね、橋が多いんで、水運とかのために作ったんですかね、この辺の川ですかね。で、もう結構5番の目のように川があるような感じだったんで、交通の要所だったのかと思いを馳せながら歩いています。三郷南インターのところをくぐって、で、ここのところはなんか狭い住宅街の中を通っていくんですけど、しばらく歩いた後はちょっと下小川のところを脇を歩いていくような感じになります。で、そこの小川の脇を歩いていくのが終わると、橋ですね、ちょっと変わったような橋を通過すると水元公園の入り口ですねのところに差し掛かります。ただルートでは水元公園の中を歩くんではなくて、
道を歩いてって、噴水公園のところが第5チェックポイントになります。で、この縁のところに結構コスモスの花が咲いてるんで、コスモスの花を楽しみながらっていう時間帯なのかわからないんですけど、歩いていくような形になります。で、第5チェックポイントに着きました。第5チェックポイントは水の周りっていうか石できれいに整備されているので、ちょっと座ったりするのがいいかなと思います。で、ここはもうあれですね、都立水元公園というだけあって、東京都の中に入ってます。で、水元公園のあれですね、結構釣りしてる人が多いところを通り過ぎて、まっすぐ今度はですね、いよいよ豊洲の方に向かって歩いていくような形になります。でもまっすぐ歩いていくといっても残り19キロあるので、こう歩くような感じになりますね。ひたすら大きな通りを歩いていって、今度は常磐線ですね。常磐線の線路の下をくぐるような感じで進んでいきます。で、この最寄りの駅は金町ですね。金町駅になります。で、金町駅の下を通ると、踏切になりますと。で、この踏切は多分あれですね、貨物船の踏切になります。で、進んでいくと今度は中川ですね。中川を渡るような感じになります。中川のところの手前にですね、日枝神社があったんで、こんなとこにも日枝神社があるんだと思いながら、中川を渡って進んでいきます。進んでいくと今度は青戸ですね。葛飾区の青戸の方に差し掛かって、歩いていきます。で、歩いていくと途中でですね、ちょっと脇道に入るような感じになっていて、ちょっとした遊歩道の道を進んでいくような形になります。で、遊歩道の道を進んでて突き当たりのところを曲がっていくと、踏切に差し掛かりますと。で、この踏切がお花茶屋駅の近くということで、線路を渡っていってすぐのところにですね、コンビニがあるんですけど、今回初のイートインがあるコンビニに通りかかりました。各コンビニにイートインがあれば、ちょっと疲れた時にイートインで休憩ってできるんですけど、最近なんかイートインのコンビニがないんで、当日ちょっと苦労するかなと思って心配になっています。で、進んでいくとですね、今度は荒川ですね。荒川の橋を渡って進んでいくような感じになります。で、荒川を過ぎると今度は向島の方に渡っていくような感じになります。で、通りのところを歩いていくと、ですね、道路の脇に結構公園があって、そこに結構トイレとか自販機とかあるので、歩く人向けには施設が整ってるなと思いました。で、ここら辺になるとあれですね、そろそろ曳舟って駅の近くになるんですけれども、さすがに
あれですね、例の施設があるんで、コンビニがあったりとか、ちっちゃなお店があったりとか、結構充実してるような感じになりますね。で、そろそろ上を見上げるとですね、スカイツリーが見えてくるというような感じになります。で、実際このコース上はもうあれですね、スカイツリー駅のとこの近くを通るんで、もう見上げると背の高いスカイツリーが見えるような感じになっています。で、東武線の高架をくぐって、成平橋のところから、とりあえずスカイツリーの写真を撮って進んでいくような形になるかなと思います。で、ちょっとスカイツリーを過ぎたんで、そろそろゴールに近いかなと思いつつも、まだこれあれなんですよね、スカイツリーなんて錦糸町の近くだと。総武線の高架の下をくぐって進んでいきます。で、街並みの中を歩いていくんですけれども、左側に東京都現代美術館が見えたので、ここは五徳の木場ですね。木場の方を通っていくと。で、今回歩いた日は、なんか木場公園で江東区民の祭りみたいなことをやってたんで、結構人混みがありましたね。で、木場公園を過ぎて、この、なんてですね、門前仲町と木場の間にあるあれですね、高速道路の下を通って、いよいよ木場から塩見ってところですかね、塩見の方に移っていきますと。で、塩見のところは京葉線の線路があるんですけれども、これは実際には地下を走ってるんで、地上からは見ることができません。案の定ずっと見てると背の高いマンションが見えたので、豊洲に入ってきました。豊洲の遊歩道を歩いて橋の下をくぐっていくと、ゴールの新豊洲ブリリアランニングスタジアムに到着というような感じになります。ゴールをイメージして歩くと。当日はここに何時頃に着くのかなと思いながら到着したんで、記念撮影という形でカシャッと撮って今回の動画を終わりとさせていただきます。こんな動画で気に入っていただければぜひ登録いただければと思います。